やつの名は D。 光と闇の狭間をさすらう孤独なハンター。西暦12090年、人類は吸血鬼一族に支配されていた。愛が血に染まり、希望が絶望に閉ざされた世界。吸血鬼の牙にかかった少女ドリスを救うことができるか。 D の壮絶な死闘が始まった。注目の SF ホラースペクタクルロマン、原作菊池秀夫、キャラクターデザイン天野義隆、監督芦田豊男、3つの才能が爆発するニューアニメの誕生、ヴァンパイアハンター D。 演出で育ってきた人間ではなくて、いわゆる絵を描く原画マンの仕事が本職ですから、僕らはだから画面として、絵としてどういう風に様になるかっていうことをまず、それが最初に出てくるのと、もう一つ我々の欠点というのはですね、自分で絵を描くもんですから、その後のですね、絵コンテを描いた後の苦労を考えてしまうんですね。こういう風にしたらみんな困るだろうなと、原画や動画やその後仕上げの人たちや、みんな困っちゃうだろうなということになると、どうしてもわがままができないというですね、そういうふうになっちゃいますね。デザインに、デザインといってもですね、天野さんの元があるわけでして、このイメージデザインを元にして、我々が多少この、一般向けといいましょうか、子供にでも受けるというか、漫画的なやつにしたわけです。インドリゴ屋の小林さないです。今回はキャラデザインでラニーカとグレコと、あと脇役の村長をやらせていただいたんですけれども、これっていうのは原作の方でちゃんと絵がありますよね、天野さんとか。それでものすごくやりづらかったんです。だからそれに小説ですから、読者の方々のイメージ一つ一つ違いますよね。だからイメージ通りやらないと、とっても非難の声が来ると思ったんですけども、でも私も自分の持ってるイメージでやるしかなかったんで。インドリゴ屋の吉松です。今回は D の、レーギン星と、フェリンゴ先生、それと治安官に、化け物のチューダーのデザインを担当しました。
レギンスに関しては、天野さんと芦田さんのラフが2つあったんで、どういう風にしようか迷ったんですけど、結局天野さんの、美しい部分と芦田さんのいやらしい部分を組み合わせて、やったつもりですけど、世の中の動きに自分を合わせるということではなくてですね、世の中と一緒に動いてしまうのが人間だと僕は思うんで、そういう言い方からすると、そろそろもうメッセージの時代に入ってるんだということはあるんですね。はい、マーロン、ローマ、ローマですよ。はい、それでは本番参ります。お願いします。D でドリス役をやらせていただきます。廃墟の富澤道江です。ドリスっていう女の子はパッと見はすごい可愛い女の子なんですけども、実はすごく芯のしっかりした、それでいてすごく弟思いの優しい女の子なんですね。それで D と知り合って初めて恋というものも経験します。それでまあドリスの強さとその反面にある女の子らしい優しさみたいな両面がうまく出せたらいいなぁなんて思っています。奴らの人どうやって戦うの？私も戦うわ。奴らには十字架もニンニクの粉も気休めに過ぎない。そのために奴らはミュータントや狼男を飼っている。ヴァンパイアハンター D の D をやらせていただきます、塩澤かなとです。主役ということなんで、ただ主役の割にはセリフ自体、非常に無口な人なもんですから、あまりその割にはセリフが楽だねと、からかわれてるんですが、その分非常に何というか存在感もなくちゃいけないでしょうしというようなことで、また年齢も原作の中でだいたい18歳くらい、と言ってるんですが、実際年齢はどういうふうに考えたらいいのかなというふうにも悩んでます。基本的には僕はこれをビデオを見られる人々たちはですね、仕事や勉強でね、疲れ切ってるわけだから、その疲れ切った人たちにですね、さらに疲れるものを見せるのはですね、我々は罪だと思うんで、ともかく楽しんで見てもらいたいなと、それだけですね。